ヨフとアレスが戦っているようだ。あの者たちを退け、新たな英傑を救出するぞ。割り込んでくるとは意外なし。またザコか。止めて潰してやる。敵も我らに気づいたようです。アイザン、用心して参りましょう。奴らの狙いは先ほど現れた人間どもだ。ホード君、ついでに我らが先に接触するぞ。承知した。ここだよ。え、父さん？いやいやいや、本当に息子？本当に息子かよ。嬉しいぜ。お前が助けに来てくれるなんてよ。ここだ。手加減はできない。お、結構やるな。けどよ、なんでお前たちも嫌がるんだ。事情は後ほど説明いたす。お主がいるということは曹操殿も来ているな。へえ、察しがいいじゃねえか。来るのはこの先だ。一緒に助けてくれ。お主らは。俺はオリンポスの神。人よりはるか上位の存在だ。死にたくなければ黙って従え。断る。わしの道は己自身で見極めて決めたいのだな。人間ごとき生意気な。俺に逆らったこと後悔させてやろう。天の奇跡よ。破光剣無事であったようだ。貴様も俺を倒しに来たのか。いいな。だがこの状況、信じられぬのも無理はない。ここだ。俺にはこれも総秘のため。決してやる。曹操殿に刃向けること、許しられ。ホト君、事情があるようだな。遠慮することはない。全力で来るがいい。俺が出るよ。有利だ。今のあなた方、どうやら敵ではないようですが。一気に勝とうぞ。事情は後で説明しよう。ここは一旦私を信じ、共に戦ってくれ。俺が出るよ。わっ、結構やるな。消えた、玉殿。なんとあの曹操が現れたとか。ご注意くだされ。曹操、あんな雑魚などどうでもいい。ここだな。曹操殿、高い助けに参ったぞ。まさかお主が来ようとはな。邪魔が入った。鬱陶しい。まとめて倒してやる。そうそう、説明は後ほど。ここは呂布に襲われる前に撤退すべきか。お主も奴の性格は知っておる。逃げたとてどこまでも行ってくるぞ。わしには精鋭がある。お主には官がある。相手が呂布軍だろうと、この顔ぶれなら破れよう。では敵をおびき出して括弧撃破しましょう。その後じれた呂布が出てきたところを包囲します。餌はわしと劉備が適任であろうな。この落とし前は必ずつけさせてやる。その時に泣いて浴びても遅いぞ。加工と加工園は敵を足止めすると見せかけ、決して火を見て立路から合流し、呂布の包囲に加われ。曹操の神。
に回せばどうなるか。決して決して逃がしてはなりませぬぞ。ダッキーちゃん、うちらも出てええの？隠れてアレスを攻めるんちゃうん？いいのよ、スミコ。アレスなんかより人を痛める方が楽しそう。てか、奴らを放っておけば猛徳の策に支障が出よう。決して天意に従わん。書こうと拙者も参ろう。勝手にしろ。共に行かんか。参ろう。敵将感謝そなたの働き、軍中随一へ。少女や表舐めとったらいてまうで。片付いたか。指示通り猛徳とは別の道から進むぞ。新たな命令だ。あの人間どもを狙う。敵を進むぞ。よっしゃ、牛のお化けどもは俺に任せとけ。いやいやいや、いくら父さんでも一人じゃきついだろ。俺も一緒に行くやん。敵将軍を討ち取った。ここはなんと父親思いのいい息子だぜ。さすがの働き、お主が味方でよかった。いやここなら俺が行くしかねえな。勝負だ。そうそう、放っておくのは危険だ。今のうちに打たせてもらう。たった二人を切れば戦は終わり。そういうことさ。ここは私が足止めしましょう。先にお逃げください。物分かりの良さそうな御人だ。降伏してくれると助かるんだがね。それはできかねます。殿には生きて乱世を治めていただかねば。お若いのに立派だ。手加減はできない。猛徳みたいな人物が切りたくない。たち親子が力を合わせりゃ当然よ。さすがに良い働きをする。お前のいない戦場など考えられんな。決して決して天に従う。俺が出る。敵将見つけたぞ。茶番はここまでよ。決してやりよる。次は負けぬぞ。ここだ。ここだ。俺に任せてくれ。西こそ真の三国武将よ。貴神の娘が務めよう。覚悟しろ。神宮、いつまで待たせる気だ。早く戦わせろ。もう少しお待ちを。曹操のあの動き、間違いなく何か企んでおります。くだらん。ならば企みごと奴を蹴散らしてくれ。決してやる。ああ玉殿、お待ちください。純一の目論み通り、呂布は相変わらず暴れるしか能がないようだな。そのヘラフンチ、二度と叩けなくしてやる。それはこちらのセリフだ。行くぞ、呂布を包囲する。Oh!
やはり、やはり罠でしたか。そうそう、それに劉備、自らを餌にするとは。血まで打ち取った。返り討ちにしてやる。少しは手応えが出てきたな。その調子で次も俺を楽しませろ。曹操殿のおかげで呂布を退けることができた。協力感謝する。いや、救われたのは我らの方。さて劉備、何が起こっているか話してもらおう。